青木由美と佐々木千明の愛され召し上がれ。皆様お元気でしたか。料理カウンセラーの青木由美です。皆さんこんばんは。女優の佐々木千明です。さて始まりました愛され召し上がれ。この番組は婚活は料理、レシピ作りとカウンセリングからをコンセプトに、料理カウンセラー青木由美さんがラジオを聴きの皆さんに分かりやすい婚活の方法、いろんなお料理のレシピ、最新便利調理器具情報など、料理と婚活、そして青木由美さんの魅力、そして私佐々木千明のこだわりなんかも盛り込んだアラサー女子目線のトレンド情報満載な番組になればと思っております。この番組を通して婚活、料理、女性らしく生きるヒントみたいなものを一緒に考えていけたらと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。それではまずは青木由美さんの略歴をご紹介させていただきます。青木由美さんは千葉県のご出身で、調理師専門学校を卒業し調理師免許を取得。その後専門学校でアシスタント講師としてご活躍の後、2012年に起業。料理はコミュニケーションと考え、料理の作り方だけを教えるのではなく、料理を作る時間管理術、冷蔵庫の中身で料理を作れるようになる調理理論を指導され、全く新しいスタイルの婚活方法を提案する愛され飯を確立。現在は食を通じて女性が心、時間、経済に豊かさを得られ、安心して子育てができる日本の未来のために活動中でいらっしゃいます。そして私佐々木千明と申します。普段はドラマや映画に出演させていただいたり、佐藤製薬様、リゾン様ほか CM などにも出演させていただいております。そしてご存知の方いらっしゃいましたら嬉しいんですが、ここ市川うらら FM さんで言霊アラカルトやファントレタイムという番組でもレギュラーパーソナリティを務めさせていただいておりますので、この愛され召し上がれ同様に、ぜひ佐々木千明のお名前もですね、覚えていただければと思います。こんな2人で楽しく皆さんに料理、婚活などについてお伝えしていきたいと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。それではまず初めのコーナーは、冷蔵庫の残り物三段活用のコーナー。このコーナーは冷蔵庫に残っている食材をもとに、誰でも簡単に作れる追加の一品についての簡単なレシピを紹介していくコーナーです。今まさに晩御飯を作ろうとしていらっしゃるリスナーさん、今日は残業の後に自炊が待ってるという方々はぜひコーナー必聴です。そして私たち愛され召し上がれでは、タイトルにありました通り残り物三段活用ということで、一つの食材に対して3つの簡単な料理レシピを紹介させていただきます。それでは由美先生、今日の食材は何でしょうか。今日はですね、レシピ、キャベツについての3つのレシピを紹介していきたいと思います。おキャベツ、今が旬で美味しいですね、はい、そうですね、春キャベツもね、はい、結構出てきていますけれども、はい、まず1つ目、超時短ロールキャベツ。ロールキャベツ。2つ目、簡単キャベツシューマイ。キャベツでシューマイ。3つ目、キャベツの塩昆布和え。塩昆布和え。この3つを紹介していきたいと思います。お願いします。あのロールキャベツもですね、超時短、はい、もう本当にね、すごい短い時間の中で作っていきたいと思うんですけれども、はい、そのためにですね、はい、ロールキャベツとキャベツシューマイなんですが、はい、市販のハンバーグの種、はい、焼く前の状態ですねのものか、またはつくね団子を使っていくと簡単に作ることができます。あ、そこはもう市販に頼っちゃって大丈夫なんですね。そうですね、うん、もうこの方がもちろん自分で作ってもいいんですけど、はい、市販しているものを活用してた方がすぐできますのでね、はい、そうですよね。まずは1つ目、超時短ロールキャベツ、はい、市販のハンバーグの種、キャベツの葉っぱ、はい、コンソメ、塩コショウ、これで作っていきます。はい、よろしくお願いします。はい、まずはですね、1番、市販のハンバーグの種を半分に切っていきます。はい、キャベツの葉っぱをラップしてもらって、で、電子レンジでですね2分加熱してください。はい、何か水とか入れたりするんですか。いや、もうこのままラップしてそのままで大丈夫です。はい、そしてしんなりしたキャベツの真ん中にですね、はい、ハンバーグの種乗せてもらって、はい、包み込むようにくるくると巻いていってください。はい、お鍋にキャベツの巻き終わりがですね下になるようにして並べてもらったら、はい、ひたひたのお水とコンソメ、塩コショウを入れて煮たら完成です。これだけですか。そうなんですよ。
なんかすごく、うんね、ロールキャベツって難しいイメージがあったんですけど。ありますよね、はい、市販のハンバーグの種使うとあっという間なんですよ、はい、本当です ね、 ねでこれですね、はい、キャベツって結構、ね、剥いていくときにバリバリになってしまって、はい、ありますよ ね、 すよね、はい、なのでキャベツはひっくり返してもらったらですね、はい、芯の部分に切り込みを入れてもらって、はい、芯の方から剥いていくとバラバラにもならずに綺麗に剥くことができます。芯の方から剥いていく、はい、反対から剥いていきます。これはちょっと知らなかったですよ、ね、綺麗に剥けますのでね、ぜひ活用してもらいたいなと思います。はい、そして2つ目、はい、簡単キャベツシューマイです。キャベツシューマイ、これは市販のハンバーグの種、はい、そしてキャベツの葉っぱ、これだけで作ります、はい、え、簡単そうなんですよ。あのシューマイって最終的にお醤油も使っていきますし、はい、市販のハンバーグの種って、あのもうすでにね味が下味が入ってますので、はい、これだけでいいです、はい、まずキャベツは5ミリ幅に細切りしてもらったら、はい、ラップに入れてふわっとラップしてください、はい、そして電子レンジで1分加熱をします。1分、はい、でハンバーグの種を4分の1サイズに切ってもらったら、はい、くるくると手のひらで丸めてください。手のひらで、はいはい、そしたらですね周りにキャベツの葉っぱをペタペタとつけていって、はい、で、蒸気の上がった蒸し器で8分蒸していきます、はい、これねキャベツ貼り付ける時あのおにぎり握るみたいな感じで、はい、あのペタペタとね貼り付けていくと、はい、綺麗に貼り付いてくれますので。そうなんですか、ね、おにぎりクッキュッと結ぶようにつけてください。すごくわかりやすいです、そして3品目に行きます、うん、はい、おつまみにぴったりなキャベツの塩昆布和えです。あ、美味しそう。こちらはキャベツの葉っぱ、はい、そして塩昆布、はい、揚げ玉、揚げ玉、これね揚げ玉がポイントになってきます。そしてお醤油、はい、ごま油で作っていきます、はい、まずキャベツは一口大に切っていきます、はい、次に塩昆布と揚げ玉混ぜてもらって、はい、で味を見ながら好みでお醤油とごま油自分の好みの味付けにしてもらったら完成です。へー、これあの実際にその揚げ玉を入れるって私初めて聞いたんですけど、何か効果みたいなのあるんですか？これね、揚げ玉が入ると、はい、あの旨味がプラスされるんですね。そしてカリカリとした食感がプラスされますので、はい、結構ねキャベツのシャキッとした食感と、はい、揚げ玉のカリッとしたものを一緒に楽しむことができるんですよね。美味しそう。ぜひ簡単なのでね作ってみてもらいたいんですけれども、はいはい、今回もね本当にキャベツということで割ともう身近な食材をなんですが、結構ロールキャベツとかシューマイとかちょっとレベルが高いかなと思っていたんですが、本当に簡単にできるというところ、で、もう今回あのキャベツの剥き方についてとか裏技ですよね、おにぎりみたいにこう握るとか、なかなかね知らない方も多いんですよね、全然わからなかったことだったのですごく参考になりました。よかったです。はい、もうぜひ取り入れていきたいかなと思っています。ありがとうございます。いかがでしたでしょうか。ぜひラジオを聞きの皆さんの食卓にキャベツを使った追加の一品で並ぶことを期待したいと思います。以上、冷蔵庫の残り物三段活用のコーナーでした。ランクザ調理器具、続いてのコーナーはランクザ調理器具ということで、このコーナーは各種通販サイトなどを参考にし独断と偏見で毎月のおすすめ調理器具について青木さんからご紹介いただくコーナーです。今回のテーマはですね、はい、新生活におすすめの最新機能付きの炊飯器を紹介していきます、うん、わー知りたい。これご飯炊くっていうだけでもね、炊飯器によって味がだいぶ変わっていきますけれども、はい、うん、まず3位からいきたいと思います、はいはい、バーミキュラさんの IH 炊飯器バーミキュラライスポットという商品で、はい、これ5号炊きと3号炊きがあるんですけれども、それぞれお値段が違っていますので、はい、店頭でご確認ください。このバーミキュラのライスポットなんですけれども、はい、かまどで炊いたみたいなご飯の味を再現してくれる炊飯器なんですね、あの昔からのかまどの味ってちょっとおこげっぽい味だったりとか、はい、懐かしい感じがする味ですよね、はい、これが再現してくれるっていうのが一番のポイントになっていきます、はい、ね、お家でおこげみたいなのね食べれたら嬉しいですもんね、そして第2位、はい、三幸さんの糖質カット炊飯器、
6号炊きで、家電量販店さんだと 27,797円、税込み価格です、うん、はい、これなんとですね、はい、ホームページによると、はい、糖質を 33% カットしてくれる機能があるそうなんですね。ダイエット中の方にはもう本当にね嬉しいですよね。ダイエット中の方、健康に気にされる方とかは嬉しいですよね、さらにですね、はい、タイマーの時間に合わせてお水を入れてくれるから、はい、ご飯がですね水吸水しすぎたなんてこともないみたいなんです。糖質もカットされて美味しさもそのまま、そうなんですよ、すごいですね。結構びっくりでした。うん、そして第1位、はい、三菱さんの本炭窯かまどという商品で、はい、5.5 号炊き、はい、108,626円、税込み価格です。おー、ちょっと高級品ですけど、またかまどっていうことね、そうなんですね、はい、これですね、なんと、はい、日本で流通している44種類のお米を、はい、お米の種類によってですね炊き方調整してくれるらしいんですよ。そうなんですか。なんかお米炊くってボタン一つって思ってるじゃないですか。思ってます、思ってます。ですけれども、はい、これだと、まあ、例えばですけどコシヒカリだったらこの炊き方が美味しいよっていうものを調整して、はい、かまどがもう全部やってくれると。うわ、なんてことでしょう。すごいですよね。じゃあ一番美味しいお米の状態を楽しむことができるってことですよね。さらに、はい、あの内釜は炭で作られていて、はい、一つずつ手作業で職人さんが完成してくれるらしいので、まあ、詳しくはねホームページでいろいろと紹介していますので見ていただければと思います。はい、はあ、すごいな、炊飯器本当にねこんなにいろんな種類が今あるんですね。そうですよね、ちょうどね4月で新しくしようかなとか、これから購入しようかなという方もいらっしゃると思いますので、ぜひ参考にしていただければと思います。はい、ありがとうございます。もうね、私もちょっと炊飯器こだわってみようかななんてちょっと思ったりもしました。ありがとうございました。以上、ランクザ調理キングのコーナーでした。千秋のぜひものソング。さて、このコーナーはコーナータイトルにもあります通り、ぜひもの、つまり我々の業界用語の一つで、テレビ番組やラジオ番組において絶対に欠かせない部分、ネタ、アイテムなどのことを言いまして、ぜひとも紹介しなければならないものの略のことです。では何のぜひものかと申しますと、ズバリ恋愛。例えばこの楽曲の歌詞、この歌詞を聴いていれば婚活がうまくいったり恋愛が成就するのではと、私佐々木千秋がおせっかいにも勝手にセレクトした楽曲を紹介し、毎月放送がある2回ともかけさせていただくコーナーとなっております。で、今回はですね、スーパーフライさんの愛を込めて花束を、を選ばせていただきました。歌詞がね素敵な、はい、いい曲ですよね。そうなんですよ、まあ、女性からねこう男性に花束をってなかなかね、なかなかね、あっていいと思うんですけど、なかなかこう日常の中ではないかなと思うんですかね。ね、ね、本当にあの歌詞の中にもあるんですが、まあ、大げさだけど受け取ってと、理由なんて聞かないでねって言うね。素敵ですよね。はい、で、作詞をされたのが越智穂さんという、まあ、あのボーカルを務めてらっしゃる女性の方なんですけれども、うん、実際にその作詞、そしてあとレコーディングに臨む際に付き合っていた恋人にブーケを渡したという話もあるそうですよ。はあ、それも素敵なお話ですね。すごく素敵だなということで、まあ、春ということでお花をね、こう好きな人にお渡しするっていうのもなかなかいいかなと思いまして選ばせていただきました、うん。改めまして、今お聞きの新番組愛され召し上がれ、担当は青木由美と佐々木千秋でお送りしております。続いてのコーナーはラジオで婚活のコーナー。このコーナーは料理を通じて婚活カウンセリングを実践されていらっしゃる青木由美さんが、将来そして現在婚活しようと考えている女性およびその親御さんなどに向けて、そのポイントと思わずしてしまう間違いなどについて実際のカウンセリング経験をもとにアドバイスしていただくコーナーです。それでは由美さん、お話しできる範囲で過去のご経験をもとに、まずは印象に残っていらっしゃる方のエピソードと、その婚活のプロセス、そして一番気になるその成果というか結果についてお話しいただけますでしょうか。今回ご紹介していくのは、はい、マニュアルにこだわりすぎて失敗してしまったというお話です。お、
千秋さんって、はい、マニュアルって読みますか？読むこともありますね。なかなかねこのマニュアルって読む方もいれば、はい、全然読まずにねなんとなくやっちゃうっていう方もいて、はい、それぞれだと思うんですけれども、はい、この女性はですね結婚をしたいのに、まあ、なかなか彼氏もできず、うん、でいろいろな本を読んでね努力もしてる、はい、素晴らしい、ね、すごい素敵な方なんですけど、はい、でもその努力がなかなかうまくいかないなと悩んで私のレッスンに参加をされたんですね。で勉強家の方で、はい、まあ、メール返信はどういうメールを送ったらいいのかなとか男性受けするのかななんていうのを全て本で学んでたんですよ、はい、素晴らしい。なんですけど、はい、マニュアルに書いてあることって、はい、他の方もやっているから、まあ、ちょっとすぐ分かったりすることもありますよね。そうかそうですよね。あの表面的なことで思ってもないことを言ったとしても、はいはいはい、まあ、薄っぺらいと言いますかね、あの社交辞令だと思われてしまうこともよくありますので。そうなんですね、ここがねなかなかうまくいってなかったんですね。はい、でいろいろな男性と、まあ、お見合いをしていった時にもですね、はい、こう言われた時にはこう返した方がいいんじゃないかということをずっと意識していまして、そうするとですね、はい、まあ、お見合いしてもね楽しくないし疲れてしまうと。確かに、なの で、ね、この考え方をやめていただいたんですね。マニュアルやめたんですね。マニュアルやめましょうという宣言をしました。はい、レッスンに通い始めてからですね、はい、まあ、お見合いをするときにはじゃあ相手のいいところを見つけていきましょうと。お、そして相手からメールがねもし来なかったときにも、はい、まあ、私には興味ないんだわってもう諦めちゃうのはやめましょうと。お、ね、決めつけないようにしましょうっていうことなどを学んでいただいたんですね。はい、でお料理もコミュニケーションと同じなので、まあ、レシピ通りに作ってもね、はい、調味料のメーカーとか、はい、火加減違えば完成のお料理で変わるじゃないですか。そうですね、これ婚活もマニュアル通りにやっていけばいいというわけではないんですよね。あ、なるほど、あくまでもマニュアルって参考なんですね、はい、レシピももちろん参考にするべきっていうものなんですよ。はい、なので私の持論なんですけれども、はい、まあ、お料理もね婚活もマニュアル通りが正解ではなくって、はい、まあ、コミュニケーション取りながらですねお互いにどんな人なのかなっていうのを探ってこう2人で作り上げていくというのが大切なんですよ。そうですね、でこの、ね、女性から、はい、ある日相談の連絡が来たんですね。え、何ですか、気になる。これがですね、はい、あの忙しくて、はい、なかなか会う予定が立てられなかった男性からですね、明日お会いできませんかってメールが来たそうなんですよ。はい、でただね、はい、よくマニュアルには、まあ、ちゃんと前もって約束をしない方は、はい、軽く見てる人だからデートの約束は3日以上前に予定する人を選びましょうって書いてあるんですよ。そうなんですね。これね、はい、明日なら大丈夫かなってこうメールが来てるわけなので、はい、どうしようって悩んだ相談だったらしいんですけど、千秋さんだったらどうします？いや、私もそのマニュアルを見ているんであればちょっとやっぱ考えちゃいますよね。なんかそんな軽く見られてるのかなとか悩んじゃいますよね。悩んじゃってね、どうしようってね、はい、でもね、あのお相手によってやっぱり状況も違いますし、3日っていう数字がじゃあ3日半だったらどうなんだろう、2日だったらどうなんだろうと。そうですね。なのであんまりこだわりすぎない方がいいんですよ。うん、なるほど。本当にお仕事忙しい方だってもちろんいらっしゃいますしね。そうですよね。結果その方はですね、はい、会うことにしたんですけど、はい、そしたらですね、はい、なんとそこで告白してもらって、交際がスタートしました。わ、ここ、ね、マニュアルからね、でやっぱりマニュアル通りにやってもうまくいかないっていうのはね、はい、まあ、当たり前のことで、はい、うまくいくのは、まあ、システムとか相手が絶対に変わらないものっていうのはうまくいくと思うんですけれども、うそうですね、人が相手って言った場合にはみんな同じじゃないですので、はい、マニュアル通りにはいかないんですよね。そうなんですよ ね、まあ、例えばですけど、はい、ね、あの彼女のように、はい、会う約束は3日以上前にというものだったりとか、はい、駆け引きした方がいいとかね、うん、よく聞きますね。聞きますよね、はい、この駆け引きって悩んじゃいますけどね、はい、
そして相手から連絡が来なかったら興味がないって判断してしまうと、はい、やっぱりチャンス逃がしちゃう可能性があるんですよ。うーん、そうですね。ね、なので、まあ、マニュアルというものはあくまでも参考にするものだと思っていただいて、はい、お相手の方とのコミュニケーションというのをちゃんと大切にしていってもらいたいと思います。はい、あの本当にコミュニケーションなんですよね、人対人っていうところ、本当にマニュアルでは絶対に表しきれない、ここに収まらないものがこの恋愛だったり、ね、コミュニケーション、ね、人間関係って面白いなと思う。駆け引きというものだって、はい、それこそねなんかうまくいかなかったらすれ違って終わっちゃうじゃないですか。そうなんですよね、ここがね、ここがね、危険なところもありますよね。確かに本当だったらお付き合いができたかもしれないのに、はい、自分が駆け引きをしたせいでうまくいかなくなっちゃうなんてこともありますし、はい、ありますね、素直に言ったらね、はい、すぐお付き合いができたという成功することもありますしね。はい、もう大事なことは本当にコミュニケーションというところで、私も勉強になりましたありがとうございます。皆さんいかがでしたでしょうか。参考になりましたでしょうか。もっと詳しく知りたい、そして青木さんのところで実際に勉強してみたいなどとお考えの方はぜひ一度ですね、愛され飯協会で検索していただければと思います。以上、ラジオで婚活のコーナーでした。皆さん、なんともうエンディングが近づいてまいりました。この愛され召し上がれは毎月第2、第4火曜日夕方6時からお送りしておりますので、ぜひ次回放送もお聞きいただければ嬉しいです。由美さん、今回の放送振り返られていかがでしたでしょうか。あの新生活のねスタートをされる方っていうのもたくさんいると思うので、はい、ぜひね、お料理はコミュニケーションだと思って楽しんでもらいたいなと感じました。はい、そしてですね、番組の方ではお聞きの皆様のご感想、ご意見、ぜひお送りいただければと思いますので、宛先をお伝えします。メールアドレスは info@plus-vox.com info@plus-vox.com 愛され召し上がれまでお待ちしております。それでは愛され召し上がれ、またお耳にかかりましょう。皆様のお相手は青木由美と佐々木千秋でした。では皆様、愛され召し上がれ。